いやーマジでさ、マジでさ、これ冗談抜きでさ、巨人の秋広ちょっと俺やばいと思うぞてな感じで始まりました。小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見れてください、よろしくお願いします。はい、今日はですね、巨人の秋広選手がですね、まあ阿部監督にね、まあ昨日の試合後のインタビューでちょっとね、まあ魅力全然ないよと、もうそんなんいらないよみたいな感じで、まあ言われたっていうことについてちょっと僕の見解をお話ししていきたいなというふうに思ってます。まあどういうことがあったかっていうとね、まあこの昨日ですよね、あの6番レフトというところで、まあ7試合ぶりに、まあ先発出場したんですね。まあその理由としても、まあそのモンテス選手が少し打撃の状態がね落ちてきたりとかちょっとあったんで、まあそういったところも含めて、まあ秋広選手をね起用されたんじゃないかなっていうふうには思うんですね。で結果はですね、まあ2打席、立って、まあその2打席終わった後オコエ選手が出てね、まあ途中交代というふうな形になったんですけども、まあ成績でいうと、まあサードフライと、まあサードゴロっていうところだったんですね。でまあその成績とかは、まあ、打てない時とかは、まあ、正直誰でもあるし、まあ、仕方ないかなと思うんですけども、まあ、スイングとかを見てるとね、ちょっとこう、まあ、ちょこんと当てたような形というか、なんかこううまく打とうというかね、まあちょっとこうアベレージヒッターみたいな感じのね、打ち方をして、まあそのサードフライとサードゴロに、打ち取られたんですけども、まあその試合後の会見で、まあ、具体的に阿部監督がどんなことを言ったかっていうコメントなんですけど、見ていてつまんなかった、全く何の魅力も感じなかった、あんなちょこんとうまくヒットを打ってくれなんてこっちは思っていない、そこをもっと理解してほしい、せっかくスタメンで使っているんですからっていうコメントを出したんですね。で僕もこのチャンネルで前も言ったかもしれないですけども、秋広選手がもし、いい選手になるというか、まあ、例えば日本代表、まあ、侍ジャパンに選ばれたりとか、まあ、そういう大きく、大きな選手になっていく、そういう素晴らしい選手になっていくためには、今の秋広選手の、まあ、能力であったりとか、まあ、伸びしろなんかを考えると、やっぱりバッティングというところを伸ばしていかないといけないですね。で、その中で、バッティングの中でも一番どこが大事なっていうところなんですけど、やっぱりホームランを打てるか打てないかってところなんですよ。はっきり言ってね。で、例えば秋広選手がまあ3割打ちました。うん、まあそれはすごいですよ、はっきり言ってめちゃくちゃすごいですけど、でもやっぱりこう秋広選手のあのね大きさ、スケール感もそうですし、皆さんねぜひね YouTube で秋広バッティング練習って調べてみてください。マジでえぐいから、マジでえぐいから、うん、飛距離もそうやし、あの角度もそうやし、ほんまにアーティストというかね、ホームランバッターの打球打ってるんですよ。だから阿部監督はそんだけ振れんのに、そんだけ飛ばせんのに、なんでお前は試合になったらそんなちっちゃく振んねんっていうことをずっと言ってるんだと思います。で僕もそれと同じ意見で、あのね、まあ、イチロー選手とかいたじゃないですか。イチロー選手がフリーバッティングですごいホームラン打って、まあまあ、ヒット、試合ではヒットを狙いをしますみたいなありましたけども、まあ、あれはあれでね、まあ、すごいし、もう突出してるんで、もう能力がそれはそれでいいと思うんですよ。でもあの秋広選手のあの2メーターぐらいの、ね、身長があって、であれだけのパワーがあって、でじゃあなんでそんな試合でそんな縮こまんのっていうところなんですよね。で、まあ、イチロー選手だったら守備もうまい、足も速い、盗塁もできるっていうところで、まあ、そういうね、スタイルっていうのを確立していきましたけども、秋広選手の今現状を見てると、はっきり言って守備うまくないです。で足全然速くないです。じゃあどうすんのって、そんなバッターが、そんなランナーが一塁にいても各駅停車やんって、うん、だから二塁だとか、ああホームランの打ち損じがヒットになったりとか、そういうバッターを目指していかないと選手の価値って上がっていかないと思うんですね。はっきり言うけど、ほんまごめんやけど、秋広選手には本当申し訳ないけど、本当にそこは僕は阿部監督と同じ意見なんですね。で何もできない人に僕言わないと思うんですよね。例えば僕みたいな、例えば170ちょいしかないですと、で、まあ、バッティングでもそんな、まあ、あのパワーないですとっていうようなバッターに、じゃあお前ホームランバッターなれとか、こうお前もっと試合で満振りしていけよって言わないと思うんですね、うん、だからそれだけの能力でもあるし、才能もあるからこそ、練習でそんだけできてるんだから、だったら試合でやれよって話なんですね。
だから、まあ、背番号の55番もそうですし、その今ね、モンテスが試合でねレフト出ることは多いですけど、でも実際本職は内野手じゃないですか。だから多分来季のことを考えたら多分内野に戻ると思うんですね。で岡本選手もいつメジャー行くか分かんないじゃないですか。ってなってくると一人でも長距離を打てる選手がいた方がいいんですよ、はっきり言ってね。そらどう考えても。でそれをしていくためにはやっぱり秋広選手が僕は適任というかね、まあ、浅野選手とかもいますけども、浅野選手はどっちかというと中距離ヒッターかなっていうところはあるんで、うん、まあ体の大きさだけで決めてるわけじゃないけども、でもまあ秋広選手もねあんだけポテンシャルあるんですから、それはね振ってほしいと思うよ。で皆さんも阿部監督が秋広選手に対してその練習の時とかにねこう教えたりするのって見たことあると思うんですけども、大体その教え方とかね、僕そのなんて言ってるか知らないよ、その教えてるジェスチャーとかを見るとやっぱり大きく振ってほしいというか、長距離ヒッターのスイングのようなところをね教えたりしてるんですよ。だから阿部監督はずっと前からそういう風に、秋広を育てていきたい、大きく長距離ヒッターとして育てていきたいっていうのはあったと思うし、でこのね多分コメントはね本当に僕冒頭でね秋広やばいぞという風に言ったけども、逆を返せば僕これ秋広が出れるチャンスめちゃくちゃあると思うんですね。というのもやはりこのね今の感じでヒットを打ってて、ヒットを打っててもあんまり評価されないわけだから、ここまでこの記者に対してインタビューで言うってことは、その方向で頑張ってれば、頑張ってればというかやってくれればこっちは我慢して使うよっていう意味合いも僕あると思うんですね。だからもう秋広はそれに気づいて早く本当にやった方がいいです。そのフォルムを変えるというかね、もうその例えば2ストライクを追い込まれたりしたら簡単に三振したくないからそういうバッティングもありだと思うんですけど、もうそれまでは僕は大きく振っていいと思うんですね、うん、だからそれぐらいの才能と、パワーがあるんだから僕はそれを使っていくべきだと思うし、それは状況に合わせてバッティングを変えていくっていうことは大事だけども、それを鼻からしなくていいと思うし、うん、で今のチーム状況を考えても来年以降ね秋広選手がねレフトで出てくれたりとかした方がいいわけですから、どう考えても、うん、打ててね長距離打ててっていうバッターがいた方がいいわけですから。で丸さんもねいつまでもできるかもわからん、坂本さんもいつまでできるかわからんっていう風な話で、もう若手であったりとかねそういった力はどんどんねやっぱりね出ていかないといけないですよね。だからそういった意味でもその阿部監督ねこの今優勝争いしてる中ね、秋色選手を使ったりとか、まあ浅野選手を使ったりとか、昨日もね、まあ、赤星投手が7勝0、0勝7敗っていうところで全然勝ててないけども信頼して使ったりとかね、そういったところ僕あると思うんで、だから優勝を目指してる、それはもちろんそうなんだけど、来季以降のね若手の育成とかそういったところにも積極的に投資というかね、やってるっていうこの両極端というかね、この両輪を両立させてるっていうのは非常に素晴らしいと思うし、本当にね秋広選手は一刻も早くそのフォルムを変えるというか、もうマインドを変えちゃうというかね、じゃないと本当に、期待されてる間に本当にやっとかないと、本当にプロっていうのはなかなかね厳しい世界だったりするので、いつ終わりが来るかわからないので、それはね本当にね本当に頑張ってもらいたいなと思うし、本当にできるだけの才能があると思うんで、ぜひね本当に秋広選手、ホームランバッター目指してね大きく育てってほしいなというふうに思っております。はい、そんな感じで今日は秋広選手についてお話していきました。まあいろいろ意見あると思います。ただやっぱり守備であったりとか走塁であったりとかいろんなところを考えると、やっぱり秋広選手が、価値のある選手になっていく、素晴らしい選手になっていくためにはやっぱりその生まれ持ったというかね、持ち合わせた体とパワーを使っていくっていうところが僕はもう必須だと思ってるんでね、そこを本当にね秋広選手は早く自覚して、勇気のいることかもしれないけども頑張ってもらいたいなというふうに思っております。はい、そんな感じでね今日は終わってきます。あ、その前にですね、今年中にねチャンネル登録者数5万人をね目指してます。500人違うよ、5万人を、ね、目指してるんで、ぜひ、ね、まだの方いらっしゃいましたらチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。はい、そんな感じで今日は終わってきます。いつもありがとうございます。これからどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあね、バイバイ。